変転する世界情勢に備えてか、イギリスは在留英国人の引き上げを行うため、9月26日英国船安徽号を日本に派遣。各手370名の英国人は、数々の思い出も今は懐かしい日本を後に横浜港を引き上げていきました。これらはいずれもシンガポール、インドなどへ送られていくことになっておりますが、出版間際に急遽帰国命令を受けたという豪州公使レイサム氏が駆けつけて乗船、一同を驚かせました。